これから婚活を始める男性に、心がけてもらいたいこと3つお話をしておきたいと思います。心がけてもらいたいことの1つ目は、自己投資と考えて婚活を通して、自分自身の成長をしていってもらいたいということです。心がけてもらいたいことの2つ目は、常に身だしなみに気を配ってくださいということです。婚活の初めの一歩は見た目、第一印象を良くすることです。見た目、第一印象を良くするということは、身だしなみとも言えますよね。心がけてもらいたいことの3つ目は、婚活を楽しんでくださいということです。婚活を始めるとドキドキしたりハラハラしたりワクワクしたりがっくりしたりいろいろあると思います。これをね、ポジティブに捉えて楽しんでほしいんです。